注意事項。この動画は各読む小説紹介動画&感想交換の後編となっております。茶番やネタバレが嫌いな人はブラウザバックを推奨します。上気が許せる方は、ゆっくりしていってね。今回も張り切って紹介していくぞ。いや、それで前回バテたんだから学習しなさいな。私がやらねば誰がやる、かっこ使命感。はいはい、ちゃちゃっとやりましょうか。霊夢さん、扱いひどすぎませんか？だが、それがいい。変な扉開かないでちょうだい。ウォーミングアップはこれくらいにして、紹介の続き始めるぞ。はいはい、お願いするわ。まずはモノクロウサギ先生の、怠惰の王子は祖国を捨てる、捕虜から始まる大敗生活だな。これ今後の展開がすごく気になる作品なのよね。怠惰の王子は祖国を捨てるは魔法のあるファンタジー世界。超大国である帝国と戦争する羽目になった、小さな王国に一人の無能と蔑まれる王子が主人公の物語だな。無能を演じる系の小説もすごい好き。主人公は50ばかりの兵と共に本体を逃がすための神狩りを任されるという大ピンチな状況から、自分の平穏な生活と、部下たちの栄誉を守るために頑張る物語だな。自分だけじゃなくて、部下のことも考える上司の鏡みたいな人だわ。主人公はチートですが決して自分のためだけに力は使いません。ノーアルタカは爪を隠すってね。仲間の誇りのために自らを交渉カードとして、帝国と交渉する様子がかっこいいな。ここで自分のためじゃないってのが熱いわよね。まだ始まったばっかりで、2022年4月現在だと、50話くらいしかないからとっつきやすいのもおすすめ理由の一つだな。そうね、数十話だから読もうか、っていうのはあるわよね。霊夢もこの作品は読んだんだろ？どうだった？この作品は良い意味でライトノベルではないってのが第一印象ね。物語の重厚さ、駆け引きの面白さ、文章の良さが際立ってる感じですごく好き。だなぁ、文武両道をうまく表現している感がすごい良いよな。結構、軽い感じで物語が進むけど展開が読めなくて、答えが知りたいから早続きくださいって思うわね。短いから手を出しやすい反面、続きが気になるっていうデメリットもあるのは仕方ないからなぁ。あと、スキルというか魔法に関しての認識かな？が結構独特なテイストを持っているから、そこも面白いわね。確かに、どう調べても病死にしかならない暗殺魔法とか初めて聞いたからな。まだ短いから、感想としてはこんなものだけど続きが気になる小説ではあるわね。じゃ、とりあえずは無能王子に関してはこんなもんかな。そうね、ちょっと変わったファンタジー作品を探している人や、無能系が好きな人にはおすすめって感じね。無能系って初めて聞いたけどな。前に紹介したことのあるデガラシ王子って作品が好きな人にはハマるかな。逆もしかりで、この作品が好きならデガラシ王子も好きになると思うわ。ちょっとわかる。じゃ、次の作品紹介お願いします。あいあい、任せておけ。じゃ、次の作品は壁ドン大光先生で、理想の聖女？残念、偽聖女でしただな。壁ドン大光って読めるけど、初見じゃ無理あるでしょ。理想の聖女？残念、偽聖女でしたは TS 転生の勘違い系物語だな。いちいち、言わなくてよいかもだけど、TS とはトランスセクシャルの略で性転換ものと呼ばれるジャンルね。主人公男はすぐヒロインが死ぬと有名な、ギャルゲーの中の悪役偽聖女エルリーゼに転生する。なんでヒロインすぐ死んでしまうん？主人公は未来を変えるために偽聖女のハイスペックな性能を活かして行動を起こしていく。その結果、内面のゲス野郎ぶりとは裏腹に、なぜか周囲から完璧な聖女として崇められるという話だな。主人公の扱いがひどい。序盤は勘違いものとして面白く、後半は前半で貼られた伏線から世界の真実的なものが見えてくるという、ストーリー面の面白さを持った人読みで二度美味しい作品になっているぜ。この作品ミスディレクションがすごく上手だなって思ったわ。すごいすっきりまとまってるので一気読み推奨です。エルサマスコ。最後どしたー？って私は感じたけど、霊夢的にはどうだった？とりあえず、まず一言。絶妙に応援したくない主人公だったわ。まさかの全否定からスタート。内容的には、ゲーム世界転生ものとして知識チート&能力チートを使って進めていくから、特にストレスなく進むけど、もうね、主人公が絶妙に空回りしすぎて、突っ込みどころが満載すぎて疲れたわ。まあ、本人は良かれと思ってやっているんだけどな。それだけじゃなくて、ネタも積み込まれすぎてさらに疲れたわ。それは霊夢が突っ込んでいるからだろ？あんたね、ソーラを自由に飛びたいなぁ。できたーっておかしいでしょ。ちなみに私の頭の中だと、空を自由に飛びたいなぁ。はい、銅像が出てきたぞ。物語的にも80話ちょいで完結するし、気軽に笑って読める小説って感じで、おすすめはしやすいわね。まあ、ラスボスが終わったら裏ボスも出てくるんですがね。アフターストーリーも読みやすいし、伏線回収もしてくれるのはありがたいな。って、感じかな。オケオケ、とりあえず理想の聖女？に関してはこんなもんかな。
もう次でラストの作品なのね。そうだな、やっぱ話してるとあっという間だな。ちなみにだけど、実は最後の作品がマリサに紹介された中で、一番人におすすめしたいと思った作品なのよね。まあ、私も好きな作品だからそう言ってもらえると嬉しいんだぜ。じゃ、次の作品紹介よろしく。あいあい、任せておけ。チャンネル登録、よろしくお願いします。では、最後に紹介する作品はこちら。三浜義彦先生の作品、すすまみれの騎士。これほんとすこ。すすまみれの騎士は硬派な追放者の物語だな。主人公は、神、義、体の全てにおいて完璧で幼い頃は神童と呼ばれ、美人の婚約者と妹から慕われていた。硬派な追放系、すごくわかる。しかし、15歳で与えられるはずの魔力を一切授からなかったために、彼の最高だった人生は一転して最底辺になってしまう。この展開もすごく描写が良くて、彼に思いを重ねてしまうのよね。あの、霊夢さん。お気になのはわかるけど、さっきからうるさいです。あ、ごめん。ベルセルクとか好きな人は好きそうな、本当に硬派なダークファンタジーって感じの内容になっているな。ベルセルク。続きが読みたいです。注意点として、一章にはザマーなどのカタルシスを得られる要素が皆無で、主人公はひたすらに虐げられてしまう。これほんと長い、もうねほんと長い。二章の終盤でやっとザマーが入るので、そこまでは読んでほしいです。これマジで、本当に紹介する際には強く言うわ。好きなシーンは VS マルセンだな。思いっきりネタバレだったわね。じゃ、霊夢。語っていいぜ。まずは大前提として、気軽に読むってことより、どっしり構えて読んでほしいわね。絶対に67話以降まで読んでちょうだい。絶対に損はさせないから。大事なので2回かっこよく。物語の爆発力としては、近年稀に見る傑作だと思うわ。まあ、理由はわかっていて、貯める期間が長いから、その分すごいことになったってことなんだけど、それを補ってあまりある展開が待っているわ。めっちゃ語るな。前に紹介したことのある、ラティスの心臓っていう作品が好きなら 100% ハマるわね。あれも良い意味でライトノベルじゃないって言ってたからな。話数も2022年4月現在100話ちょいだから気軽に読めるのもポイント高いわね。100話って気軽なんだな。あと、書籍&コミカライズも決定したから消されるかもだし、早めに読んでほしいわ。まあ、私は全話読んでいるから問題ないけどな。って、感じね。じゃ、すすまみれの紹介はこんなもんかな。長かったような短かったような変な気分ね。とりあえず、6作品おすすめしたけどどうだった？正直めちゃ面白かったわ。まあ時間の都合で一つ読めていなかったけど。まあ、これからも私が語れることがあれば気軽にやっていきたいもんだな。そうね、やっぱり自分だけだと寂しいからね。とりあえず、楽しそうでよかったんだぜ。改めて、マリサ。ありがとうね。照れるからやめなさい。あとは、物語を紡いでくださる先生方、ナローや格読むで提供してくださることに感謝ね。じゃ、最後の締めは一緒にするか。そうね。本日もご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。ぜひともチャンネル登録をお願いいたします。それじゃ、次回動画でお会いしましょう。